Q との戦いに勝利を収め平和を取り戻した宇宙。しかしその頃、謎の人物が新たなる計画を進行していた。新章開幕。この戦いを見逃すな。スーパードラゴンボールヒーロー立ち上がれ、さあ銀河一ヒーロー。思い出してごらん、仲間との冒険、喜びも悔しさもすべて君の物語だろう。未知の敵に挑む、闘志を燃やして歪む時空超えるライバル。 Fall in love STV-H2 ユニバースミッション2ビッグバンミッション2ウルトラコンミッション。 Are you ready? 新しい時代始めよう。スーパードラゴンボールヒーローズ、気づいた伝説を超えろ少年よ。スーパードラゴンボールヒーロー立ち上がれ、さあ銀河一ヒーロー。動き出した計画、時空を超えた最強戦士集結。